TV。はい、せーの、よいしょー。手にいってるもんね、ステージ。大丈夫？大丈夫？ちょっとダメみたい。いつも登ってますけどね、くまモン。ダメみたい。足やった。すいません、くまモン出て早々怪我を負ってしまいました。これが高いって。これいつもこの高さですけど。はい、そう、足をこう上がれるやないかい。最初から上がってちゃんと。かわいい、後ろもかわいいって言ってもらった。かわいいって。かっこがつけてますけどね、皆さんよかったら取ってあげてくださいね。熊本県以外の九州の方、長崎県、長崎県ってね、ありがとうございます。そしたら、九州以外、日本で九州以外の人、九州以外、はい、どこから来たの？新潟って、そこは寒いところからね、自転車で来たのじゃないって。自転車で来るわけないでしょ。どこから来たの？群馬県伊勢崎。群馬県ってまた海外の方いらっしゃいます。ありがとうございます。Where are you from？ 聞いてみましょうか。後ろの方ちょっと元気がよくけんね、ちょっと後ろの方聞いてみようか。Where are you from？ 台湾。台湾、ありがとうございます。台湾の方、いっぱいおらさ、他はいますか？じゃあちょっと手前の、友達、はい、どちらからですか？香港、ありがとう。香港もいらっしゃいますね。ありがとうございます。こういうところから本当にね、他もいますか？もうメガネのね、お兄さんがあげとらす。どこ？ Where are you from？ 上海、中国。中国？そう、上海って、ありがとうございます。上海。くまモンたち、ミュージックスタート。はい、まずは手をぐるぐると回します。